ドラオ TV のドラオです。後ろにもなんかいます今日はですね、今茨城県の守谷市の、守谷サービスエリアにいるんですが、これからですね、醍醐温泉の方行っていきたいと思うんですが、ちょっと行くとこ初めてなので、ちょっとこれからだいたい2時間か3時間ぐらいかかるので、行っていきたいと思います。今日は2人いますじゃあ行きたいと思います。結構降りる人いるね、中ちゃん。みんな。中ちゃん。中ちゃんだね。2260円。2260。あ、でもみんな違うとこ行くわ。今ですね、袋田の滝というところへ来ました。醍醐町ですね。なのでちょっとここを探索していきたいと思います。だいぶ山の中来ましたんで、こんな感じですね。ちょっと歩くみたいなんで、この先行っていきたいと思います。あの人トイレ行っちゃった。あの人トイレ行っちゃったよ。ねえ今入場料が、300円になりますね。ですね。頭が子供。本人は写真撮影に夢中やな。エレベーターで行く？お前がね、そう言ってくれるとね、ちょっと助かる。いや、いちいち後ろ向かんでええよ。本当は多分こういうのはあんま撮っちゃダメなんだろうけど。おっ、ここには鯉のぼり。が上で吊り橋がそっちだ。吊り橋行ってみる。ここも見れるんだね。ああ、上もあそこで見れるんだ。第一展望台に来たらエレベーターの方に行ってみます。エレベーターの階段に来ましたね。滝の下までやってきましたんで、結構すごいですね。こんな感じになりますね。結構上まである感じですね。では行ってみましょう。エレベーター乗って上行きたいと思います。はい。音が聞こえてなくて、今からエレベーターで上に行きたいと思います。さあ、この先のエレベーター何につながっているのか
さあエレベーター入り口を曲がる。曲がった。振り向いた。ちゃんとマイクに向かって喋ってますよ私は。滝のエレベーター2つある。多分登る下りだと思う。あ、そうなんだ。いや、わかんないけど。ようこそってね。入るよ、入るよ。著作権に対するなんっていうか、滝とお前だな、完全に。今一番高いところに来ましたね。エレベーターが斜めに上がっていく感じでこんな感じになりますね。一番高いです。多分俺は出口が来ちゃった。大はしゃぎだなこいつは。出口が見えた瞬間バカだわ。言われたくないよ。ありがとう。無事出口にたどり着きました。じゃあ映像はここで終わってます。ですね、今ですね、袋田の滝、行ってきて、今から大温泉の方を向かいたいと思います。まあ車で15分ぐらい行ったところなので、では行ってきたいと思います。そうですね、1泊2日で、温泉行ってきたんですが、大子温泉なんですが、昨日と今日で、行ってきた感じなんですが、安いだけあって、泊まる分には全然問題ない感じですね。ただここでメインに来るっていうとちょっとあれかな、物足りないかなって感じですね。でこれからですね、また別の動画になるんですが、ちょっと大洗の方へ行きたいと思うので、その時はまたよろしくお願いします。よろしければチャンネル登録とコメントの方よろしくお願いします。この他にも動画たくさん用意してあるんでよろしくお願いします。では失礼します。